はい、こんにちは、勝又博物館です。今日はですね、東京駅に来てるんですけども、東京ガシャポンストリートでこんなものを見つけました。10月31日までガシャ仮面ライダージオのガシャポンアイテム3個でガシャポンミニノートプレゼント。これキャラかライドギアコレクションかガシャポンライドウォッチでも出てるかどうかわかんないけど、まあこれのリーフ多分3つ見せればどれでも3個でこれがもらえると。で、多分ここ今レジみたいなのがあるので、ここでね、ちょっとやってもらいたいと思います。めっちゃかっこいい。すげえかっこいい。これは絶対集めなきゃダメなやつですね。これにする。いいな。よし、かぶりなし。はい、やってきました。ドン、ガシャポン裏、いろいろやってます。チェックしてね。はい、ツイッターはね、結構ね、見た方がいいです。本当にガシャポンの由来、ガシャッとハンドルを回すとポンとカプセルが出てくることからガシャポンという名になったよ。ということでメイドインジャパン、本当に真っ白のノートです。何にもない、まあノートがもらえるってだけですね。ちょっと小さめの。そのためには先ほどもやって説明しましたけども、カプセル3個何でもいいから回して、このリーフレットですね、中に入っているリーフレット一部どっかこう切り取られます。パンチでバチンで、それで終わりなので、まあ本当にね、欲しい人はぜひ どっかどこでやってるのか分かんないけど、このイベント僕がやったのは東京駅のね中でしたけども、ぜひ探してみてみてください。それではまた明日。